こんにちは、こんばんは、今回のテーマは数学3定積分と極限、区分級積法の応用編です。入試問題にも実際に出ているようなそういう問題ですので、まあ、そこそこ手応えのあるいろんな変形の工夫とかも必要になってくる、まあいい問題です。いろんな知識がこの中には必要になってきます、ね。で、区分級積法っていうのはそもそもこの形がね、要するにリミットで、そして n 分の1があって、シグマの f n 分の k ね、まあこんな感じで、それが0、1の fxdx になるという。だからこの形をまあなんとかね、今問題にあるこの極限値の話ね、この式をなんとかこの形に持っていければいいんだよねって話ね。でリミットあるよね、 n 分の1もあるよね。じゃあこの n 乗根のところ、あ、これ n 乗根なんですけど、ちょっと N の場所が良くないね、これね。ちょっとずらそうか。やば。先に消せばよかったね。おお、さすが。さすがいいね、これ。ということでね、N 乗根、N 上書き、ま、上にずらしました。で、結局ここからどうやってこの形に、掛け算じゃないか。掛け算をどうやって足し算、これ足し算ですよ、これ。ね。掛け算をどうやって足し算にするんだろうかっていうのが今日の、まず大事なことの1点目です。ね、それからあとね、ちょっとその前に基本事項をまとめておこうか、ね。重要、まあ必要な基本知識かな、ね、基礎知識、さあみんなこれ知ってるかどうかなんだよな。はい、その1、まず1番目、ログ N の階乗、ログ N の階乗ね、n の階乗に対数をつけてやっと、対数を取るとね、どうなるか。こういう意味ですからね。n-1、n-2 でずっとかけていくと。ね、で、3、2、1、ドン、ね。で、まあ別にドンはないけど。結局これ。で、ログのこの掛け算の形は足し算に直せるんですよね。このね、掛け算を強引に足し算に直す一つの方法としてログっていうのが、まあ、あるわけだよな、結局ね。で、ずっと言って最後にログ3足すログ2足すログ1ということ、ね。じゃあこれをシグマでまとめてやるとどうなるかっていうと、さあここを見てもらいたい。逆から見るんです。逆から。逆から戻っていく。1、2、3、4、5、6、7のずーっといって最後 N まで。ね。1から N まで。ということで、これがログ K。ね、今変化したのはこの部分ね。進数のところが1、2、3って変化するわけだからログ K。というふうになんとログで N 階乗といえばログ K の和の形になる。ね、1から N までのね、これは重要な知識ですよ。他の方でまた使うことがきっとあると思います。で、2番目、おそらく普段無意識に皆さんやってると思います。こういう計算、リミットでログ、まあログばっかり出てきますけど、どうしようかな、まあこんなんでいいやね。こういうログの計算、N 無限大。ね、N を無限大にします。で、こういう時に、おそらくみんなね、無意識にやってるんだけどね、無意識に、N を無限大にする、あ、ここだよねってことで、まあ一応書こうか、もう一回。どこを変形するかといえば、ここ、N2 乗約分で9になって、で、N2 乗分の1。まあこんな式になる。だからもう一回書くよ。もう一回書くけど、結局 N を無限大にするって、じゃあ N どこにあるのかって言われたらここにあるわけだよね、 N がね。だからこの2つを先に考えてますよ ね。だから結局 N を無限大にすると0に収束して9が残ると、ログ3の9イコール2ってみんなやってるわけだよ。もう普通にみんなこれやってるんだよね。で、それが悪いわけじゃないんだよ。別に悪くもなんともない。
大丈夫なんですけど、実はここでどういう考え方をしたかをもう一回思い出してほしい。実はこの計算っていうのはこれと同じことをやってるんだってちゃんと意識してる人いますか？多分いないと思う。先にここのリミットを考えたんだよね。この括弧の中のリミットを先に考えて、そこのその対数を取ってると。実はこの2つは入れ替わってんだよ。入れ替わる、リミットとログが入れ替わった状態、この計算をみんなやってるんですよ。だからここにログ3ので、この極限の部分が、ね、こ極限の部分が結局9になるからっていうことで、ね、こんなことを無意識にやってるわけ。無意識に、いいですか？ここ大事なとこなんだよ。つまりね、このリミットとログの順番っていうのは実はここで逆になっても結局同じことやってるんだってことね。リミットとログはね、逆になるんだ。入れ替わ、順番が入れ替わりになる、ね、そういうことも可能なんだ。いや、無意識にそれやっちゃってんだ。実際に無意識にそういうことやってるんだけども、こういうこと書く人はほとんどいないと思うね。ほとんどいないでしょうね。さあ、そういうふうな基礎知識をまず前提として、今回のこの問題、何としてでもこの形に持っていきたい。まあ、区分球積を使えとは書いてないんですけど、ね、区分球積を、まあ、リミットがあって n 分の1型、なんか区分球積法っぽいよなっていうことでやってみたいと思います。さあ、いいですか？これ覚えといてね。どこで使うかね。おっと、すごい音がしたね今。ちょっとマイクがね、感度が良すぎてね、こうちょっとした音をねすごく拾うんですよね。ごめんなさいね、耳がキンキンする人ごめんなさい。さあ早速いきます。で、今回の問題、リミット、この n 分の1が実はすごく大きな意味を持ってるんですけど、これまとめて p というふうに置かしてもらいます。これイコール p ね、置いてみます。さあ、 p イコール、n 分の1、うん、n 分の1はもういいじゃんと思うかもしれんけどね、実はね、 n 分の1がねすごくいい仕事をするんですよ。すごくいい仕事、僕の好きな言葉だけどね、いい仕事をすると置くと、いいですか？こっから早速変形いきますよ。n 分の1で、実はこの4の階乗と3の階乗、実は約分でだいぶ消えますよね。約分でほとんど消えちゃうって分かります？あの 4n-1、4n-2、4n-3、ずっといくと途中に 3n がどっか出てきます。 3n で、 3n から後ろが全部この約分で消えますね。ということで、何が残るか、 4n から始まって 4n-1、4n-2 っていくんですけど、 3n から後ろが全部消えるってことは、ここまで残るんですよね。 3n、 ここに 3n があって 3n プラス1まで、ね、3n から後ろが全部消えます。だからこう 3n プラス2と、こういう感じになるわけね。この 3n プラス1、これさっき 4n でスタートしておいて 3n プラス1になっちゃうんだよ、まあ、ここら辺が面白いところなんだけど、で、ここで実はこの n 分の1はリミット n 分の1シグマの n 分の1ではなくて、うん、さっきのね、ここのね、この n 分の1そのまま使うわけじゃないんだよ、実は。で、そのまま使うわけじゃなくて、一度この n 分の1は消えるんです。消えるというか、この中に入れるんです。中に入れるんです。そうすると何が起こるかね、わかるかな。ちょっと少し下にずらそうかな、ね、また分数復活だからね、n 分の1、さあわかる？ n 分の1が n 乗根の中に入ります。ということは分母に n がいっぱい入るんだけど、いっぱいというか n 個、ね、n の n 乗になって分母に、ね、入っていくわけ。だからこれを順番にこうやって1個ずつ1個ずつ、これも n 個ですよ。 3n 足す1から、これ 3n 足す n です。これ 3n 足す n なんですよ。 4n っていうのは 3n 足す n だから、ちょうどこれも n 個並んでるんです、実はね。で、それ1個ずつにこうやって分母をこうつけていって、
で、あと点点点点点で最後の方で 3n 足す2、これにも n で、こう 3n 足す1と、ここのところにも n ね、こういうふうな感じで n の n 乗、分母が n の n 乗になって、一つずつこうやって順、あの全部の全部の何て言うんだろうな、この因数ね、全部の因数にね、ずーっとかあの分母に配置してやるわけ。ちょっと丸しとこうか。お、しまった、これなくなるんだよね、ごめん、これがなくなるんだよ、これがなくな、なくなる代わりにここにずらっと n 個並ぶわけです、ね、そうするとさ、こうなるのがわかる？これ逆からいくよ、逆から。ね、さっきあのログの時にちょっと戻っていいかな、またペラッてめくる音が聞こえるかもしれない。ログの時に後ろから行きました、後ろから、ね、1,2,3,4、ね、逆から数えていってログ K の1から N って変形したわけ。ここでも同じように逆から行きたいわけよ。3足す N 分の1、次3足す N 分の2、実はこのままずっと続いてね、ここ飛ばしていいかな。結局最終的にこれがね、最後のここなんだけど、最後のこれ、さっきも言ったんだけど、実はこれ、この調子でいくと、あ、これ約分消えちゃうよね、消えるんだよ、約分でこれ消える、ここだけ約分、他約分できないか、これ約分で完全に消えて4になるんですけど、4っていうのは実は3足す n 分の n なんです、ね、3足す n 分の n イコール4ということになる。だからこれも結局、シグマの話に持っていくと1,2でここまで、この分子が1から n まで変化していくと、ということはこれそのまま、どうしようか、あ、これも次の段階に進もう、ねね、これもこのままとりあえずこれでいい、ね、で従ってここで、ね、対数を取るわけです。ログ P を、ね、この P を計算したらここまでやってきました。でじゃあこのログ P はどうなるかというと、 N 分の1乗ですよね、 N 乗根って N 分の1乗だから、まあ一応書こうか、ログ N 乗根、こういろいろカッコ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 ね、こんな形してるわけ。これはもう書かないよ、もうね、実際には答案には書かなくていいからね、もう実際 n 分の1って数書けばいい、ね、ログ分の1じゃない、 n 分の1ログね、でこう3足す n 分の13足す n 分の2でちょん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 で最後に3足す n 分の nという形で、この3たす n 分の1から3たす n 分の n までの掛け算の形になる。でこれをさらにイコール、ログ、あ、これ足し算なのね、これ足し算に形を変えて、ログ3たす n 分の1足すログ3たす n 分の2で足す、ずっといって最後は3たすn 分の n までの和になると。つまり和になった時点で O シグマだ、ログがあって、でカッコの中は3足す n 分の、ここがね、さっきも言ったようにちょっと色変えちゃおうかな、これがね、あ、なんか全然紫じゃダメだな、はい、もう一回いきます、12で最後 N、 ここが変化するところ、これを K にしてやればいい、ね、いいですか。でそして、K が1から N まで、1から N まで、ね、ここのところ K にする、もう普通に書こうか、ね、というふうにしてこれで N 分の1シグマの形になりました。しかも N 分の K が出てきました、 N 分の K の登場だと。いいかな、ここまで来たよ。さあそしてだ、今計算したこいつはログ P です、ね、はい、したがって、このログ P を計算した、それにリミットをつけると、
今ログ P を計算したんですけど、その極限を考えるとまさにリミット N 分の1シグマログ3プラス N 分の K の形が出てきたわけだから、01の積分範囲01でログ3プラス X の定積分ということになる、ね、さああとは計算だけだよね、計算だけだよね。この計算ちょっともう省略させてもらってもいいかな。例によって部分積分、一応書こうか。 1×6 微分したら分の1ね、3分の X 分の1。ああちょっとこれが場所が良くなかったね、場所がちょっともう少し下に書こうかな。はい、最初の式ね、最初の積分する式が 1×6 でした。でその最初の式に対して片方微分片方は積分で X です。だけども積分定数つけちゃっていいからね、勝手にね。でそれで結局上2つと逆斜めということでね、この動画まだ見てない人は絶対見てください。ああ、絶対見てください。部分積分めっちゃ簡単ですから、部分積分。ね、こんな感じで01で、そして引くことの逆斜めで1になるからね。こうだ。で1代入します。4ログ4引く0代入します。3ログ3で引く、これが X になるから X の中01で、まあ、結局1になるんだよね。さその計算なんですけど、ちゃんとできる？みんな大丈夫？大丈夫？ちょっと書くスペースなくなっちゃったから書きたくないんだけどな、どうしよう、どこに書こうか。ちょっとここに、困った、書くとこがない、スペースがなくなった。ちょっとここに突然ごめんなさい、ここに行かせてもらいますね。開業でこんなとこまで来た。ログで4の4乗引くログでこれ3の3乗ね、で引く1ですから1はログ E ですね。ということでログまとめてね、4の4乗が分子256で27でここに E が分母ね、こんな形になる、計算するとね。さあ一応定積分済んだよ、済んだんだけどね、さあ最後の詰めだ、最後の仕上げをしたい、最後の仕上げのとこなんだけど、今日最初にやったやつ、実は今こんな計算をしたんですけど、実はそれってちょっとここごめんなさい、ここに書かせてもらいます。これってログとリミット入れ替えても同じだったよね。ログそしてリミット n 無限大の p ですと同じなんです。これとこれ、これとこれは同じですね。ということは今知りたいのは何か、何を求めたかったかというと、これを求めたかったわけだね。リミットこれね、これリミットの p ね、リミット p を求めたかったということは、その計算結果を見るとログ、はい、ログ、つまり真数のところを見ればいいんだ。ね、ログ何々で、ログ何、ね、こうやってログでひとまとめにして、こうやって計算してやって、で、従って、よしきイコールと。だから答えは、これが、これを知りたいわけだからね。これイコール 27E 分の256。というのがこの計算問題、まあ、極限値ということになるわけ、ね、さあ分かったかな。今のおさらいちょっと振り返ってみるよ、振り返ってみましょう。まず何をしたかというと、まあ、この部分とりあえずねまとめて P というふうに名前を付けました。式変形しなくちゃいけないんで、ね、とりあえず P イコールで式変形ひたすらやっていきます。でその時にこの N 分の1の役目、 N 分の1は N 乗根の中に入ることによって N の N 乗分の1ね、N の N 乗、分母に N の N 乗がきます。でそれを一個一個にこうバラバラにくっつけてやって、これまあ約分で4になるね、まあ、これもまあ 4-N 分の1とかできるんだけどね、これ逆から見るんだよね、逆から見るところが、まあ、どっか途中でやってるけど、でこれをあそうそう次の行でやってるね。
3たす n 分の1、先頭に持っています。3たす n 分の2、次のやつね。で、3たす n 分の3が次来るはずなんだけど、そのままずっといって最後の4っていうのが実は3たす n 分の n と考えられるわけだ、ね、順番に1ずつ増えていく分子がね。ということで、とりあえず P の変形ここまでで終了ね。そして積を和に直すためのテクニックの一つとしてログを考える。対数を取ることによってこの n 分の1のところが大丈夫かな、この n 乗根で n 乗根ね、 n 乗根のところが n 分の1に変わるんだよ ね。 n 乗根が n 分の1で、そしてログ、この中身の括弧全部で、このログのところが足し算になって、でそれがシグマの形で表されて、なかなか面白い変形でしょこれね。シグマで表されて、でそれにリミットをつければ定積分の形でダーッとここまで、ちょっとごめんね、こういう感じね、ここまで来れると。定積もあとは実際にやってもらえばいいだけです。どうですかねこの流れ、ね、で最後の最後、ね、求めたいのはリミット P、 つまりここということで終了なんですね。はい、この流れを自分でもう何も見ずにちゃんとできるようになってください、ね、これは入試問題にもそのまま同じ問題が、まあ、多少この辺変化あるかもしれませんね。 2N の階乗とか N の階乗とかもうちょっと優しくなるかもしれないけど、まあ、そういうところもいろいろ想定して計算練習していけばもっともっと力はつくんだと思うけど、ね、こう独特の変形が必要になってきますので、しっかりと復習して完璧に自分だけで、ね、できるようになってください。はい、長くなりましたが、まあ、こんなところで終わりたいと思います。それじゃあまた次回、さよなら、バイバイ。